はい、望月凛です。今回は世界有数の人材開発企業でシニアプログラムディレクターを務め、何千人もの人にコーチをしてきたゲイリー・ジョン・ビショップ先生の、あなたはあなたが使っている言葉でできているを解説していきます。突然だが、でもとかどうせ無理だと考えて行動をやめてしまったことはないか？しょっちゅうありますけど、僕は若い頃からネガティブ思考で人間関係にも悩んでるんです。自分は周りより劣っているダメ人間なんで。なるほど、わかりやすいくらいネガティブだな。はい。いいか、お前の言葉を一番聞いているのは友達でも親でもないお前自身だぞ。え？お前は自分自身に対して毎日俺はダメ人間、俺はダメ人間と言い続けているんだ。なに？毎日誰かにお前はダメ人間って言われ続けたらどうなると思う？やみますね。そうだ、ほとんどの人が心の中で自分を責めて悩んでいる。やるべきことがあるのに行動できずに時間だけが過ぎていくんだ。今回の授業を受ければ、そんなネガティブな考えを払拭して自分の目標に向かって行動できるようになるだろう。それでは早速授業を開始する。はい、よろしくお願いします。一つ目は、自分にどんな言葉をかけるのかで行動が変わるだな。会話には2種類ある。他人との会話と自分との会話だ。自分と喋ったりなんかしないと言い張る人もいるかもしれないが、実は人間の一番の話し相手はさっきも言ったように自分自身なのだ。そうだったのか。ああ、研究によると人間の頭には1日5万回以上もの考えが浮かぶそうだ。そして頭の中で自分はダメだ、無理だ、頑張ったって意味がないと自分に言い聞かせていると、本当に仕事も恋愛も生活も頑張らなくなる。どんどん行動力が落ちていくんだ。例えば、自分なんかが女の子に告白しても受け入れてもらえるわけがないと考えている人が、誰かに告白なんてできるはずがないからな。はい、そうですね。つまりネガティブ思考になると人は行動できなくなっていくわけだ。そして最終的には引きこもりになる。逆に自分はできるなどのポジティブな言葉を自分自身に言い聞かせていると気分が良くなり、自信が増し、行動力が上がることが分かっている。そうなのか。俺は出世する、俺ならできると考えている人は仕事も頑張るだろう。それと同じだ。つまり自分の頭の中で行われる会話をポジティブなものにすれば、自らを奮い立たせ行動を起こすことができるんだ。行動か。ああ、行動しないと何も始まらないからな。人の価値は何を考えていたかではなく何をしたかだ。であれば前向きな思考で行動した方がいいだろう。はい。次は、今悩んでいることは大した悩みではないだな。お前最近何か悩んでいることあるか？ああ、実は女の子に連絡したんですけど無視されてしまって、すごく落ち込んでます。もう最悪ですよ。なんだ、そんなことか。しょうもな。いやいや、大問題ですよ。アラバマ大学のウィルハート教授が行った実験で、私たちは自分の身に起こった辛い出来事を実際よりももっと辛いことのように感じてしまいやすいことが分かった。あ、実際より…つまり、私たちは自分の身に起こった問題を実際よりも大きな問題だと捉えてしまうということだ。そうなんですね。でも辛いものは辛いんですけど。うむ、お前は問題を近くで見すぎているんだ。そんな時は一歩下がってみるといい。一歩下がる？ああ、問題を近くで見すぎているから、一歩下がって自分の人生全体を思い浮かべてみるんだ。実際に今やってみろ。はい。できたか？はい。次に、過去に自分の人生に起こった辛いことを思い浮かべてみるんだ。自分の過去に起こった辛いことか。ああ、そうだ。いろんなことがあっただろう。ありましたね。その中に、お前が今抱えている問題と似ている問題があったはずだ。ああ、思い出した。女の子が手を振ってきたから、笑顔で手を振り返したら、俺じゃなかったことがありました。あれは地獄だったな。もっと辛いこともあっただろう。悩んで寝つけない夜もあったはずだ。はい、そうですね。よし、次は未来を想像してみよう。はい。未来にもいろんな難関があるだろう。結婚、相手の親への挨拶、離婚、病気、人間関係、リストラ、老化、そして死。
大変だな。よし、過去と未来の出来事を思い浮かべたら、もう一度今現在自分に起こっている問題を思い浮かべてみるんだ。そうすると今悩んでいる問題は大したことないということに気づくはずだ。確かに、なんか自分が今抱えている問題が小さくなった気がします。そうだろう。小さくなったというより、その問題自体は小さかったのに、お前が問題を近くで見すぎて大きく感じていただけだ。連絡を無視されたくらいでへこむなよ。本当そうですね。お前は今までたくさんの難関を乗り越えてきたし、これからもたくさんの難関を乗り越えていくんだ。そんな感じで、何か問題が起こったら過去そして未来を思い浮かべてみればいい。はい。どうせ今の悩みなんて1年後には忘れているさ。次は全ては自分の捉え方次第だな。どんなことでも悪い面があれば必ずいい面もある。ローマ皇帝の哲学者マルクス・アウレリウスはこんなことを言っている。大切なのは、辛い時になんて不幸なのだと思うのではなく、頑張る機会が得られて運がいいと思うことだ。すげえポジティブだな。世の中には頑張りたくてもその機会さえ与えられない人が大勢いる。ここで言いたいのは、問題は全てお前の捉え方次第だということだ。角度を変えてみれば、いい側面も見えてくる。女の子から連絡を無視されたのであれば、そもそもいきなり連絡を無視する人と離れられてラッキーだと考えてもいいだろう。おお、なるほど。その発想はなかった。問題をどう捉えるかで足かせにもなれば、前に進むための踏み台にもなるんだ。次は、でもという言葉を使うなだな。人生を変えるためには、でもという言葉を使ってはいけない。でも。でもはなしだ。でもという言葉を使うたびに、自分は被害者だという意識が強まっていく。そうなると、行動せずに愚痴を言い続ける人間になってしまうぞ。仕事が最悪、人間関係がうまくいかない、体の調子が悪い、なら新しい仕事を探せばいいし、人間関係を立てばいい。食生活を変えて運動をしたり、早寝早起きをすればいい。言い訳は必要ない。簡単なことだ。でも、勇気がなくて。でもはなしだと言っただろう。すみません。状況を変えるために行動する気がないのなら、どんなに今の状況が悪くても、それはお前が選んだ人生だ。でも自分がこうなったのは親のせいだとか、友達に裏切られたせいだとか言っているやつが大勢いるが、そんなことを言っていてもただ暗い気持ちになるだけで一歩も進めやしない。自分の人生を変えられないことを親や友達のせいにするな。確かにそうですね。いいか、でもと言いそうになったら、その代わりに私にはできると言うんだ。私にはできる？何を根拠に私にはできるなんて言うんですか？さっきも言っただろう。お前は過去にすでに多くの難関を乗り越えてきた。その経験が私にはできるという言葉の根拠だ。お前は今までも、そしてこれからも問題を乗り越えて生きていくんだ。親も友達も関係ない。なるほど、そういうことか。俺にはできる。そうだ、おじけづきそうな時はこの事実を何度も思い浮かべてみるんだ。そして私にはできると心の中で主張すればいい。俺にはできる、俺にはできる。次は、自分がどうしてもしたいことをはっきりさせておくだな。お前には意志があるか？意志って何ですかね？ああ、意志とはどうしてもこれがしたいという強い気持ちのことだ。例えば、どうしてもお金持ちになりたいとか、どうしてもミュージシャンになりたいとか、どうしても東大に入りたいとかだな。それを手に入れるためには努力を惜しまないと思えるほど欲しいものはあるか？なんだろう。ないのか？意志がないのに行動するということは、ゴールのないレースに出るようなものだ。成功することもできないし、目標に向かって動くこともできない。だから自分に対して何かをする意志はあるかと問いただすようにこの本に書いてある。まずは自分がどうしても手に入れたいものを考えてみるんだ。ちなみに、周りに流されてなんとなく東大を目指すというようなことはあってはいけないぞ。そんなことをすると、勉強している最中にこんなことをして何の意味があるんだろうと思うことになるからな。そうすると行動できなくなる。ちなみに、筋トレをする意思はあるか？ないですね。そうか、であれば筋トレはしなくていい。どうせ続かないからな。
ちなみにローマの哲学者セネカはこう言っている。運命は意志のあるものを導き、ためらうものを引きずっていく。おお。どうしようかと立ち止まってグズグズしている間も、私たちを置いて時間はどんどん進んでいく。どうしてもこれをしたいという意志は最大の原動力だ。行動する前に必ず自分の意志をはっきりさせておかなければならないんだ。僕はお金持ちになってモテたいです。なんかわかりやすい意志だな。そのために努力を惜しまないんだな。1日10時間でも働けるか。はい。よし、それは意志だな。こんな風に行動する前に自分がどうしてもしたいことをはっきりさせておくことだ。次は考えるのをやめて行動するだな。さて、どうしても自分がしたいことがはっきりしたら、それに向かって行動していこう。ゴールの位置は決まった。あとは進んでいくだけだ。でも、それが難しいんですよね。どうしても怖くなって。ああ、わかるぞ。好きな女の子に思いを伝えたいのにもかかわらず、いざ目の前にすると、断られることを恐れて何もできなくなる人は多いからな。そんな時はこの言葉を思い出してみてほしい。自分は思考ではなく行動だ。自分は思考ではなく行動？ああ、人間は何を考えたかではなく何をしたかだ。ウィキペディアには素晴らしいことを考えた人ではなく素晴らしい行動をした人が載っている。どれだけ素晴らしいことを考えていようが、実行しなければ何の意味もない。本当に偉大な人たちは、気分が乗らなかろうがやる気がなかろうが、やると決めたことは何があっても実行する。かっこいいな。ああ、心の準備を待っていたらいつまで経っても何も始められないからな。考えるのをやめて決めたゴール地点に向かって、ある意味機械のように行動するんだ。そうやって気分が乗らなくても動き出すと、悩んでいたことを忘れることができる。行動すれば悩みを忘れる？ああ、これはシンプルに行動していると悩んだりする時間がなくなるからだ。ものすごくランニングに行くのがめんどくさくても、一度走り出してしまえば考える余裕がなくなるだろう。ああ、なるほど。あんな感じだな。何度も言うが、心がやる気になるのを待っていてはいけない。考えるのをやめて行動することだ。次は、先がわからないから面白いだな。人間は安定を求めて、どうなるのかわからないものを避けて、いつも通りのものを選んでしまう癖がある。お前にもあるだろう。はい、いつも同じ席で同じお弁当を食べて、同じ人と話しています。ふむ、これはもう中毒に近い。だがどうなるのかわからない環境でこそ、人は成長することができる。一人で英語しか通じない海外旅行に行くのも、新しいことを勉強するのも、すべて成長につながる。確かに。また覚えておくといい。先がわからないから面白いということを。先がわからないから面白い？ああ、一度クリアしたゲーム、一回見た映画、一度読んだ漫画は、二回目に読むとき、初めて読んだときほど面白くなくなってしまうだろう。はい、そうですね。それは先がわからないからこそ面白いからだ。にもかかわらず、私たちはいつも通りの確実なものを求める。その結果、人生はつまらなくなっていく。お前が夢見ている楽しい生活や成功、欲しいものは全てどうなるのかわからない不確実なものの中にある。決断する前に思い出してみてほしい。先がわからないからこそ面白いということを。最後は、何も期待せず全てを受け入れるだな。行動を続けたいのであれば、期待は良くない。私たちは期待と現実とのギャップが大きいほど、落胆の度合いも大きくなるんだ。結婚生活にうんざりするのは、結婚生活に期待しすぎているからだ。お前がいつもうんざりしながら日々を過ごしているのは、心の奥底にある期待が、人生に暗い影を落としているからだ。なるほど。期待はダメなのか。ああ、期待すればするほど、思い通りにいかない時に、大ダメージを受けることになる。そして大体この世の中は思い通りにいかない。パートナーに期待すると、食事の時に相手が自分の飲み物を取ってこなかったり、食事を取り分けてくれなかっただけでイラッとすることになる。期待は百害あって一利なしだ。私たちを苦しめているのは、実は状況そのものではなく期待の方が大きい。他人に期待をせずに起こったことをそのまま受け入れる姿勢を学んだ瞬間、人間関係は劇的に改善するぞ。
まとめだな。私たちは問題を実際よりも大きな問題だと考える癖がある。今悩んでいることは大した悩みじゃない。全ては自分の捉え方次第。でもという言葉を使わない。過去のせいにするのをやめる。行動する前に自分がどうしてもしたいことをはっきりさせておく。したいことが決まったら考えるのをやめて行動する。先がわからないからこそ面白い。何も期待せず全てを受け入れる。だな。やっぱり人間は行動なんですね。そうだ。ちなみにナポレオン・ボナパルトはこんなことを言っている。考える時間を持て。しかし行動すべき時が来たら考えるのをやめて動け。おお。今回の内容を思い出して頭の中から飛び出して行動すれば必ずいい結果が出るはずだ。それでは今日の授業は終わりだ。ありがとうございました。今日の授業は終わり。また来てね。